Each of the 10 warriors, the world's last hope, have followed their own paths to obtain the crystals. But the goddess of harmony, Cosmos, perished as they watched, leaving the world in the hands of Chaos, god of discord.残酷な真実を知る前に消えた方が幸せだよ。案ずるな。お前たちが消えた後で世界も無に返してやろう。わずかな光も見えない。これが完全な闇。 俺、消えちゃったのか。俺たちがいなくなったら、あの世界はもう、このまま何もできずに終わるのか。いや、終わりたくない。戦って分かったんだ。どんな絶望の中でも諦めちゃダメなんだ。 彼らが知るべきは真の闇。でも彼女を滅ぼしたのは僕らだと。だったら真実を確かめよう。なぜコスモスが消えたのか、俺たちは消えるしかないのか、奴らから聞き出すんだ。奴らの好きにはさせない。 期待してて。大丈夫かい？闇！後味が悪い。
ほう、まだ生きていたとは。さすがはクリスタル。アナドレン力だ。クリスタルの力？エクスデス、何を知っている？俺たちがコスモスを滅ぼしたって、どういう意味なんだ？そうだな。もう教えてやってもよかろう。クリスタルの正体、それは神の抱きし、調和の力から生まれしもの。調和の力？それって。そうだ。クリスタルとは神のかけら、コスモスの力そのものと言っていいだろう。お前たちがクリスタルを手にしたゆえに、コスモスは力を失い消え去ったのだ。主を失った駒が存在できるのもクリスタルのおかげだが、残された光のなんと儚いことよ。その力とてすぐに尽き果てる。光が消えたら俺たちも母なる無へと沈むのだ。なんでだよ、コスモス。消えゆく時が待てぬなら、私の手で帰るがいい。すべてを消し去り、そして私も消えよう。この感覚だ。境界は消え、肉体は無限の宇宙に同化する。無こそ全て、無こそ始まり。お前たちもすぐこの永遠の一部となるのだ。なんでクリスタルなんか集めさせたんだよ。私は敗れたのです。彼らが知るべきは真の闇。あなたたちは残された最後の希望。コスモス、わかってたんだ。自分の死は避けられない運命だって。全部知っていて、最後の力を俺たちに。そうか、託したんだ、次に希望をつなぐため。クリスタル、うん、コスモスが私たちに最後の時をくれたなら。その気持ちを無駄にはしない。戦おう、俺たちの力で。
いい子だ。帰ってきたな、私の元へ。何のことだ。絶望に耐えかね、私にすがりに来たのだろう。あんたにすがった覚えはない。楽になれ、クラウド。お前は希望という病に蝕まれている。中途半端な望みがこの苦痛の世界を生んだ。だとすれば、背負うべき痛みだ。逃げ出せば前へは進めない。それがお前の望みな。痛みに溺れろ。いざまずき、許しを乞う姿を見せてくれ。真の絶望へといざなおう。あいにく間に合った。後味が悪いな。何がお前を動かした。俺自身だ。お前などどこにも存在しない。違う。戦う理由を探すのも、答えを求めてさまようのも、全部俺なんだ。もうあんたには縛られない。だが心には私の影が焼き付いている。また会おう、クラウド。お前がお前である限り、何度でもな。余計なお世話だ。俺が本当に会いたいのは。久しぶりだな、諸君。あなたはフリロニールが倒したって。地獄から舞い戻ったのだ。世界は今新たな支配者を求めている。お前みたいな奴がいるから戦いは終わらない。そう熱くなるな。真の危機はこれからだというのに。何があるの。カオスが勝利した今、戦いの呪縛は解かれ、世界を無に返そうとする者、終焉に破壊を楽しむ者、それぞれがむき出しの欲望のまま動き始めている。まさに混沌の世界だと思わんか。そんなの一人残らず止めてやる。お前たちに未来は渡さない。貴様らに未来はないがな。
我が支配までの余興となれ。世界に取り残された戦士たちへ。一人じゃないから、俺たちはここにいるんだ。行きましょう。おや、まだ生きてたの。死に損ないの残りカスちゃんたち。ケフカ、もしかして僕に壊されに来てくれた？だよね。コスモスにあんなことしたら後を追いたくもなる。あなた何を知っているの？知りたい、知りたい。それなら教えなーい。ふざけないで。すいません。知っても意味がないんだよ。すべてはいずれ壊れゆく。ほら、聞こえてきた破滅の足音が。さあ、うん、もう、カオスを越えて週末が近づく。破壊、破壊、破壊、破壊。あなたも苦しんでいるの？ない。もっと、もっと壊さなきゃ。もうやめて。これ以上の破壊は無意味よ。意味のある破壊などつまらん。意味もなく壊すから楽しいんだよ。滅ぶと分かっていて、なぜ作る？死ぬと分かっていて、なぜ生きようとする？死ねば全て無になってしまうのに、
守るべきものがあるから、生きてる間にその意味を見つけられればそれでいいでしょ。無駄だ。世界もお前たちもすぐに消える。命、夢、希望、どこから来てどこへ行く。そんなもので心満たされることなどない。破壊こそ、破壊こそ僕ちんの生きる輝き。破壊、破壊、破壊、全部破壊だ。壊れた心、破壊することで埋めようとしていたの。同じ悲しみを繰り返さないためにも、私は進み続ける。天の孤独の果て、混沌は世界に渦巻く闇となった。これで全てが我が腕に眠る。まだだ、僕たちがいる。守るものなしに立ち上がれぬ坊やか。守るべき神はもうおらんぞ。彼女の思いはここに生きている。減らず無知を。その虚勢こそ暗闇の生贄と知れ。お前の答えを見せてみろ。戦うって決めただけだよ。お前たちは闇に溶けかけ、無への扉もすでに開いておる。もう流れは変えられぬというのに。そうだね、頭で考えたら逃げたくもなる。ではなぜ。みんなの声が背中を押すんだ。ここに従えば道は必ず開けるって。興味深い生き物だ。だが滅びの定めからは逃れられぬ。待っているぞ、無の雲まで。
できないって思ったらおしまいだから。変えてみせるよ。勝ち星あげてやるよ。明日の幸せを願って人は眠る。昨日の不幸をすべて忘れてしまうために。そして、喜びに満ちた夢を見ることを願う。そう、辛く苦しい現実を忘れてしまいたいから。相変わらずキザなこと言ってるな。君も懲りないね。すべてを失って、なお進もうというのかい？レディーに未来を託されたんだ。尻尾巻いて逃げたら男じゃない。やはり、僕が思い知らせてあげなきゃわからないようだ。ああ。幕を引こうぜ。この世では、優れた者だけが生き残る。黄昏に沈む、甘美な消失に身を委ねるがいい。最終楽章の始まりだよ。アンコールはなしか。力を蓄え、走れ、光を。筋書き通りだな。希望がある限り俺は消えない。なら僕を消してくれ。僕は全てに負けた。もうこの世にいらない存在なのさ。
どうして。誰かを助けるのに理由がいるかい。それとも俺の助けじゃ物足りないか。僕はまた君を傷つけるかもしれない。何度でも来い。君のことは永遠に理解できそうにないね。クジャ？行きなよ。その手で掴むものがあるんだろ。僕はいつか帰るところへ。帰るのは同じ場所だろう。ついに終わったのだ、神々の長き戦いが。でもよ、また繰り返すんだろ。浄化とやらが終わった後で俺はまたあいつらと戦うってわけか。ああ、本来であればな。だが我々はコスモスに完全なる死を与えた。これまでの仮初めの死とは全く違う。コスモスの戦士は完全に消滅する。そしてそれは我々も同じこと。ただの器に戻るのだよ。いずれは奴らと同じ戦いは消滅するかもしれない。真の終末を迎えようとしているのだ。おいおい、納得いかねえな。全員で消えちまうのがお前の目的だったのか。そのために俺たちカオスの駒を誘って動かしてきたってか。一つ重大な勘違いをしているな、ジェクト。貴様はカオスの駒ではない。なんだと？コスモスは解放を望み、死を願った。混沌の神も、またいずれ。あんたは、何が望みなんだ？時間圧縮の世界。お前たちは、唯一で永遠の存在である、私を崇めるのです。一人でやってろ。なぜ邪魔をする。望む世界を作ろうとしているのはお前も同じかもな。だが俺には守りたい約束がある。それも圧縮の世界に溶け私のものになる。哀れ、私の世界に生まれた不
幸な子だとすれば、あんたの不幸は俺の敵だったことだ。さあ、私の世界に溶けなさい。貴様の世界は存在しない。これでは逃れられぬ。どうならいな。やめろ。行けろ。悪いが、ここは戦場だ。時間は待ってはくれない。握りしめても、開いたと同時に離れてゆく。私が全てを圧縮し、つなぎ止めてやろうとしているのに。俺たちの時間は誰にも奪えない。全ては今に流され、消えゆく定めだというのに。前も後ろもない日など退屈すぎる。俺には必要なんだ。戦い続ける。今がな。一つ重大な勘違いをしているな、ジェクト。貴様はカオスの駒ではない。なんだと？記憶は残っていないだろう。貴様はかつてコスモスの駒だ。秩序や混沌など本来は不定のものだ。今はたまたま貴様がこちらにいるだけの話。闇の体に光の心を持つ裏切り者。私はその力を利用し、あるものを生み出そうとした。計画通り貴様は息子と向き合い、輝きを宿した。あとは戦いを仕掛け、それを奪い取ったまで私は神の思惑をも超える力を手にした。なるほどな。けどそんな気持ちじゃ勝負にはならねえな。クリスタルだよ。それも闇の体に適性を持つ特別なもの。てめえの器はよく分かった。消えゆくものだからよ、安心して喧嘩に行けんだ。世界の終末と渡り合う力はここにある。最後に君臨するのはこの私だ。
登場。よう。なんであんたが出てくるんだよ。え？挨拶もできねえのか。俺だって正直よくわかんねえんだ。まあまだ勝負はついてないってことじゃねえか。なんだよそれ。真のエースってのはな、ギリギリまであがくもんなんだよ。さーてロスタイムだぜ。それじゃ続きを始めようぜ。しゃあね、延長戦だ。引退試合してやるって。どうだ、少しは吹っ切れたか。え、考え事が多すぎて本当は進むのにも迷ってたんじゃねえのか。別に。たく情けねえ。俺様がいなきゃ何もわからねえか。俺はま、わかんねえくらいならよ、一旦受け入れちまえ。え、弱っちい自分も歩んじまった道も、わけわかんねえこの世界も、全部受け入れろ。ドーンと受け止めたら、そん中から見つけていきゃいい。自分が進みて本当の明日を。あんた、それを言うために。また泣くか？バカ。それでこそジェクト様のガキだ。もう二度と呼び出すんじゃねえぞ。頼まれたってごめんだ。じゃあな。親父、ありがとな。楽しかったぜ、お前の親父でよ。涙は全部終わらせてからだよな。残された時間は少ないようだ。混沌に君臨する神カオス、奴を倒さねば
この戦いに真の終わりはない。神が相手だろうが、やるしかないな。俺たちがこのまま消え去る運命だとしても。大人ぶって何もしないなんて絶対に嫌だからな。だが、これは泣いているのか、世界が。手遅れじゃないよな。I finally see. You were tied to Cosmos all along. Everything I did was to save him. But I'm afraid I was oblivious to your scheme. Using crystals possessing the power of darkness to escape ruination. Do you not see, Golbez? Would you rather accept the end of the world with despair? No, not despair. What? This world is formed of shards, brought from different realms by the two gods. As long as chaos reigns, the shards are fated to sink into endless darkness. But if chaos perishes, the shards would be released, returning to where they once were. What I seek is hope. They have the strength to defeat chaos. What foolishness. How could the god of destruction ever be ruined himself? There are no flaws to my plan. Someday, even the gods shall bow down to me. まだ諦めていないか。絶望に押しつぶされていると思ったが。兄さん、どうして？混沌に満ちたこの世界、私は私の望みさえ叶えばよい。望みって一体？真実は己の手で掴むものだ。知りたくば
分かったよ。仲間との誓い、ここに。誓いとやらを見せてみる。ああ、仲間との絆こそ僕の力だ。行くぞ、王者。肌の光よ、いや、肌の光よ。行くぞ、王者。いや、肌の行くぞ、王者。肌の光よ、いや、いや、肌の光よ、いや。光のもとに裁きを、光のもとに裁きを。痛みは僕にだってある。お前の誓い、しかと見届けたぞ。兄さん、どうして。お前の信じる絆の力、ここで失うようではカオスの軍勢には到底かなわぬ。それじゃ。見事な強さだった。お前たちならどんな絶望も乗り越えられる。信じているぞ、その時が来るのを。どこへ。私はカオスの召喚を受けた身。それは心に未だ弱さがあるということ。お前のそばにはいられぬ。待ってくれ。待てよ、兄さんばかりずるいよ。僕だって信じているんだ。兄さんなら己との戦いにだってきっと勝つと。セシル、絆なら僕と兄さんにだってあるじゃないか。僕は絶対に負けないって約束する。だからいつか時が来たら仲間として一緒に。お前は騎士としては優しすぎる。だがいつか私に光の微笑む日が来たならば。誰の挑戦でも受けよう。そこだ、あれだ。
よし、いい調子だ。これが巡り合わせか。終わりだ。俺に任せろ。これでどうだ。これでどうだ。ここは戦場だ。エース参上。いってね。やっ、俺に任せろ。いや、迷える道具たちよ、あがき疲れ新たな主を求めてきたか。決着をつけに来た。虫けらの群れが私に歯向かうなど少子。あんたが思うほど俺たちは弱くない。いろんな試練を乗り越えてきたんだ。乗り越えたか。ならば問おう。諸君は誰のおかげでクリスタルを手に入れたと思っている。何が言いたい。全ては計画通りだったということ。無論力を与えようとしたのはコスモスの意志だ。だがよく考えてみろ。諸君に戦いの道を示し導いてきたのは我々だったのではないか。なんだと。衰弱していたとはいえ、コスモスは神。完全なる消滅を狙うなら、さらに力を手放させるのが最良の策だったということ。諸君は与えてやった試練を乗り越え、見事クリスタルを手にしてくれた。ま、我々の中にも好き勝手に動く輩はいたがな、おかげで楽ができた。諸君らこそ神を滅ぼす暗黒の軍勢だ。全部思い通りだったと。ふざけるな。お前に何がわかる。コスモスの命を懸けた覚悟を汚しやがって。彼女の意志、お前たちの道具にしてたまるか。無駄だ。死も生も神すらも支配してみせよう。世界に皇帝は私一人だ。我が力の前に卑屈がいい。オスモスの意志を目が貫く。
よし、いい調子だ。この私が二度までも。お前たちは一体。ただの虫けらなんだろう。だが終わりではない。カオスがいる限り我々は不滅。何度でも蘇ってみせる。蘇るだと。そうだ、地獄を乗り越え必ずやこの地に。待て、私は帰ってくるぞ。残された時間は少ないのに。カオスを倒さない限り奴らは復活する。奴らは最初からそれを知って。I was having a long dream in the midst of disorder. So, you are awake. What kind of dream was it? It was ridiculous. Cosmos and I were governing the world together. That's... laughable, is it not? In that world, I was a god that suppressed disorder. But strangely, the images are still vivid in my eyes. All the people smiling. The warmth of the days I spent with Cosmos. For one who has lost all memory, why did the dream have to be so cruel? For one who has lost all memory, why did the dream have to be so cruel? Chaos. これが最後の戦いであるならば、一つ真実を伝えねばなりません。幾度となく繰り、すべて大いなる意志が望んできたこと。そして、この世界が秩序と混沌の戦場となるよう仕向けてきたのは、私なのです。記憶を失っていたあなたを導き、支えてきたのも、大いなる意志の啓示に従って。It was just as I thought. You were the beginning. いいえ、カオス。私にとっての始まりは、あなたです。私が大いなる意志によりこの次元へと導かれる前の、死の淵にあった私を混沌の力で2000年前の時空に旅立つ。あなた、私です。そして私はあなたなのです。 Then I shall...悪いが先を急がせてもらう。
れが巡り合わせた。どこだけだ。波動。終わりだ。落ちるから。悪いが、ここは戦場だ。エース参上。へへ、ちょっとだけな。波動を振った。ラッキン。ちょっとだけな。ふっそれおせ。行った。よっしゃ。行った。ちょっとだけな。どうしたっすか？もしかしてビビっちゃってる？いや、カオスを倒そうという気持ちは少しも揺らいでいない。だが君たちと違い、思い出せないのだ。帰るべき場所、ここに来るより前のこと。自分の名前すら未だわからない。 Nothing is certain. Not for any of us. Anything in the future can easily change, like clouds in the wind. 大丈夫。きっといつか思い出せる。もし思い出せなかったとしても、未来を信じることはできる。そうだろ？ありがとう、みんな。You know? どうした? There's more to memories than what happened before we got here. If we do end up going back to our separate worlds, it'd be nice if you remember fighting alongside us. Just once in a while. ああ、決して忘れない。忘れるものか。よくぞたどり着いたな。カオスなら、この先で真の混沌を見据えておる。ガーラント、やはり蘇ったか。貴様らは、最後が近いようだ。おとなしく消える気はない。カオスを倒し、戦いの輪廻を断つ。それが我々の最後の使命。ならば始めよう。輪廻の果て、命を賭した戦い、混沌の宴、存分に楽しもうではないか。輪廻からは逃れられん。必ず終わらせてみせる。行くぞ。悪いが先を急がせてもらう。何がおかしい？喜ぶがいい。時の鎖はすでに途切れた。
わしらが蘇ることはもうあるまい。輪廻は終わりを告げ、真の滅びが訪れようとしている。真の滅び？そう、目覚めたのだ。究極の混沌が。カオスは強大な神の力で己もろともこの世界を葬り去る気だ。自分もろとも世界を？何のために？混沌とは、全てが混じり合い形を失うこと。存在の否定こそ究極のカオスだろう。戦いを終えても喜びも栄光も救いも未来もない。コスモスなき今、カオスにとって世界などただ虚しいだけのものよ。虚しさゆえ全て消し去ろうというのか？それが神の決断よ。お前はそれでいいのか？世界が形を失うなら、また別の輪廻を探すまで。時を超え、次元を超え、戦いの魂は永遠に生き続ける。さらばだ、コスモスの戦士たち。次は地獄で戦おうではないか。カオス、次が最後の戦いだ。Lasted since time immemorial, is finally nearing its end. Chaos means to use his powers to destroy the world and himself. Garland's last words rattle the warriors. And as the crystals grow weaker, they sense their own existence slowly fade away. Their nemesis, Chaos, awaits. But time, for them and for the world, is running short.世界を道連れに生まれる真の混沌。まだだ！消えてなんかいられるか！自分の悲しみをも消し去ろうとしているの。対となる神コスモスを失い、孤高の存在となった悲しみ。そんなの僕は認めない！全部なかったことにするなんて、逃げてるだけじゃないか！コスモスは逃げずに希望を持ち続けた。クリスタルにはその思いが詰まってるんだ。俺たちは運命に従うだけの道具じゃなくて、守りたいものや夢があったからこそ戦えた。誰もが己の道を進むのをやめたら消えたも同然ということだ。
俺たちは最後まで道を貫く。そしてカオスにも教えてやろう。ああ、命に限りはあるけど、残せるものは確かにあるってな。コスモスが我々に希望を残したように、我々はこの世界に希望を、光をつなごう。What is this? Rushing into me. Every single memory in the world. The never-ending cycle of grief. Infinite discord. Hatred. So no hearty. Quantum slam. Sono mi o chirasu. Nagaki iksa no shuuen.ここに刻もうぞ。
すべて終わったのだな。お別れか。大丈夫。この先はクリスタルが導いてくれる。それに俺はここにいるから。消えるんじゃない。帰るんだ。約束の場所に。また。共に任務を果たすのもいいかもね。興味ないね。私、これからも頑張れるよ。さよなら。楽しい時ってなんであっという間なんだろうな。繋いでみせる。みんなにもらった強さを。みんな、ありがとう。終わらないさ。新しい夢が始まるんだ。光は我らと共にある。